ほらほらほら。ビリビリ言うてるでしょ。これね、しつこいやってたらね、これはね、どうしてもわからないね、正直外さんと。まあまあ、普通に同通しとんね。皆さんこんにちは。この間ちょっとね、軽く掃除したら治ったっていうやつ、またなんかね、変な感じで、非常ビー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 言うて、なんか溶接できなくなったというような、症状なんですね。それでまあ、一応、もう一回見てみようかなって預かってきました。ひとまずはちょっと、症状をね、見てみようかなと思います。なんか、ビーもビーもブーも、何もいいよな。でもってトーチ押しても、高周波が出ない。これはどういうことでしょうね。フーズはどうなのかな。そうやな。
このリレーがね、おかしい感じがした。このリレーがどうも働いてないね、まともに。ただこれを変えれるのか、部品が調達できんのかどうかやな。このリレーが変な音鳴っとるから、ちょっと試してみましょうか。ほんでね、フューズが切れよるんですよね。ちょっと入れますよ、電源。ほらほらほら。ビリビリ言うてるでしょ。これね、しつこいやってたらね、フューズが切れるんですよ。この電源があかんのと、リレーがあかんのと、どうもね、この入力の部分のこのコンデンサーちょっと妊娠してますよね。これ多分このコンデンサー開きませんわ。で、あとまあこのリレーもなんかね、火花がパチパチパチ飛んどるし、もうあかんのかなっていう感じですわ。結構これ大変ですよ、これ。で、ひとまずちょっと外してみて、まあ中開けて、まあ、掃除とかして、まあ、テストもしてみたんですけど、まあ、このリレーはどうもなさそうやね。こいつがチャタリングしてる原因としたら、まあ、やっぱりこっちの方の基板のリレーか、もしくは言うてた妊娠してるコンデンサー、あいつがちょっと怪しいねっていう感じ。こういう電気もんってね、ほんまに一つ一つ調べていかんとね、どうしようもないんですよ。まあとりあえずこれ基板外してみて、コンデンサー周りとかちょっとチェックしていこうかな思います。ひとまずこれ外してみました。多分やけど、まあまあこのコンデンサーがあかんのかなと思いますわ。まあパターンやってとかそんなんもないしね。焼けてるとこもパッと見はないし、大丈夫なのかな、この辺はね。他は大丈夫なのかな。まあ
ちょっとこのコンデンサー取り替えてみて、多分これ外したらね、まあ同通してる思いますよ。これはね、どうとしても分からへん、正直外さんと。まあまあ、普通に同通しとんね。この子も、まあ、ともかくこの部品、ちょっと調達しますわ。これが何かわからない。220マイクロ F。何ボルトなのか5ボルトしかわからへん。